持って今からどこ行くんですか？キャンプ。今日はなんと久住に行きます。久住だってやったちょっと待って、久住嫉妬と久住知らない知らんよね。久住って何県でしょう？わかんない。久住は大分県です。大分県だって。やった夜はねカレーを食べます。カレー食べたい？カレーあんまりテンションが上がってない。やったほんとカレー好き？やったちょっと後で食べるんだからそれ大事にしててね。もう食べるともう食べるともう食べると到着です。すごい綺麗なとこだね。よし、まずはビールだよ。ビール地ビールがあるらしいよ。地ビールがダメ。それスマホはダメ。みんな働いてます。手伝ってるよ。かわいい。どこでしょう、ここ？久住。が出た。見せて。美味しそうカレー。どうですか？これ100%美味しい。なんてねで？ 100% 美味しい。100% 美味しい。嬉しい。よかった。いただきます。出ました名言。本当。これ大人の楽しみはこれ。誰のお家？煙も出てます。
ブイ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 豚さんですよ。はいどうぞ。じゃーん。できたはい、ハンバーガー屋さんラブコです。ハンバーガーラブコ。いいかな。いい感じ。うまい。いいね。マヨネーズをちょっと。本当、そんな高値で売れる？はい、いますよ。後ろ、あ、今前向いてた。見たあそこでソフトクリーム食べるよ。道の駅。